では今日の、スペシャルゲストをですね、今からお呼びしたいと思います。皆様拍手でお迎えください。立川直樹さんと井筒香奈さんです。はい、今日はよろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。よろしくお願いします。はい、今日はあの音楽のある暮らしというですねテーマで、20分ほど、3人ですねお話をさせていただきたいと思っておりますけれども、もともとねシンガーということで、はいはい、やられる前にはなんかインテリアデザイナーみたいなこともやられたというふうにねお聞きしておりますけれども、まあ、そこからどういう経緯で、はい、歌手にシンガーになられたのかっていうのをちょっと教えていただけますでしょうか。はい、インテリアデザイナー、まあ、目指して勉強もして、で一応就職もして何年かやってたんですけれども、はい、仕事仲間の女の子が音楽が大好きな子 で彼女が一緒にちょっとバイトをしないかっていうふうに私を誘ってくれた場所が、はい、ミュージシャンとかボーカリストの新人さんをこう育てるお店だったんですね、うん、ライブハウスなんですけれども、はい、でまあ、お客様も生演奏で歌えて、でいる子がみんなこうカオルガール歌ったりとかっていうお店だったんです、はい、じゃあきっと裏方さんかなっていうふうに思っていたんです、うん、でも実際行ってでこう面接みたいなのをしながらこう履歴書みたいなのを書かされて、じゃあとりあえず3曲覚えてきてってその場で言われて、はい、でその手引っ張られてステージまで連れて行かれて、はい、いきなりそうです、本当にいきなり今日から入った井筒です、すごいですよね、うん、今日から入った井筒ですって言って、はい、わーってやられて、はい、でそれ何歌ったんですか最初。その時はスタンダードでオールオフミーと、うん、あとリンダ・ロンシュタットの It's So Easy と、うん、はいはいはい、あともう一曲ちょっと覚え出せないんですけど、オールオフミー歌詞短いよね、短いんですよ繰り返しなんで、うん、でも本当に全然知らないのにそんなの歌っててっていう、うん、すごいね、それがまかり通っちゃった無茶な話だ、無茶ですね。立川先生はどういうふうな、僕は逆に今のその井筒さんの話と違って、はいはい、音楽のこういう仕事もやれるようになったら確信犯っていうか、はい、本当にだからうちが、多分普通のうちよりもはるかに音楽好きな、はい、聞くのが好きな家だった、はいはいはい、だからとにかくラジオとレコードは、レコードは常にもうな、うん、なってて、一番最初蓄音機もあって普通のあれもあったぐらい、それでなんかね小学校ぐらいになった、小学校の 5年生とかそのぐらいになった時にはレコードを、それまで母親が銀座の山の楽器に買いに行ってたんですけど、はい、そこに僕が買いに行く係になったね、うん、そしてなんか小学校6年生の時に、行ったらもう亡くなっちゃったんですけど、はい、福田一郎さんっていうすごい、はい、まあ、音楽評論家の方がいて、でその時 その有田さんって店長が福田先生に、うん、この子今うちで一番レコード買ってる小学生って紹介、すごい紹介の仕方だと思うんだけどそしてスタッフ先生が、あそうかって面白いね君はねとかつってちょっと話してた、はい、してその2ヶ月後にまた仕入れに行ったら、はい、その福田先生がその昔白板ってレコード会社がなんかその営業用にそのこれを押しますみたいなアーティストで A 面と B 面にまあ12曲とか14曲入ってるのをサンプル版で作ってたんですね。でそれを多分10枚以上袋に入れて、その有田さんが僕に今度あの子が来たらその先生がプレゼントするっつってあげるよって言われて、ですごい嬉しくて、でなんかそれでレコードもほら買ってたし雑誌も結構早熟だったから見てたんで、なんか音楽評論家って結構いいかもしれないなと思ったんですよ。もうそれは小学校の時で、次今度中学校2年生の時にビートルズが出てきて、でマイルスとかも聴き始めた時にとにかく最初にレコードを見て覚えたのが、プロデュースドバイジョージ・マーティンっていうビートルズのプロデューサーの名前と、マイルスのテオ・マセロの名前、はい、でなんかねプロデューサーってもしかしたらすごく自分に向いてるかもしれないって思って、それでそれになろうと思っていろんなこう計画的にバンドやったり、はい、いろんなことをして、計画通りに全部うまくいったんで、だからなるほど、明らかな確信犯ですね。嫌いなことやんなかったね。あ、本当にもうはっきりしてるというか、音楽もう音映画にかけてた感じで、なるほど、はい、そうですか、はい、
まあ、伊豆さんともですね、あの立川先生ともいろいろお仕事ですね、ここ数年、やらせていただくことが機会が多いんですけども、まあ、伊豆さんとはですね、2年前になるんですか、もうあのダイレクトカッティングのですね、はい、アナログ版をリリースされた時に、はい、まあ、少しちょっとお手伝いをさせていただいて、40年ぶり、そうなんですよね、40年ぶりのダイレクトカッティングをね、はい、あのキングレコードさんの方でねやりましたけれども、そうですね、20人ぐらいのプロジェクトだったんですけども、ね、経験者が1人しかいなかったのであと全員初めてだったんですよ、ね、すごいよね、その最初に、はい、その歌を歌えって言われた時と、はい、40年目のダイレクトカッティングにいきなり行くっていう、はい、凄まじいね、普通じゃないですよね、普通やらないと思うんですけどね、やっぱりね、さすがに40年ぶりとなるとね、あの本当にエンジニアとかもね、もう分かってる方本当に日本にいないですよね、少ないですし、本当にもうレコード会社の垣根を越えてね、あの応援に来ていただいたりとか、昔はだからもうレコード会社に東芝だったら誰とか、はい、キングだったら誰って、はい、もう必ずもうその、ジャズはこの人とかいましたよね、いた、それであとカッティングのディレクターっていうのももう必ずその、はい、いたんだけど、はい、いつしかそういう人がいなくなってた時代ですからね、はい、そうですね、やり直し聞かないんだもんね、やり直し聞かないんですね、やり直し聞かない上にあの、はい、片面12分で、うん、はい、最初から最後まで2曲続けて完成しないとダメなんですけど、はい、それが A 面 B 面で、はい、なおかつそれを3回やらなきゃいけないんですよ、うん、同じことを3回、はい、計6回 OK テイクを出さないと一日が終わらない、 それぐらいちょっと緊張感のある、はいはい、でも面白かったのはやっぱりあのカッティングエンジニアの方がアーティストさんに急出しをするんですね、そうです、はい、ね、っていうのはあのこの、ターンテーブルのところにこうカッターヘッドっていうのでこうずっと水を切りながらね音楽情報を入れていくんですけど、それの下ろすタイミングはですね、いわゆるカッティングエンジニアしか仕切れないっていうところで、そうでね、まあ、普通はねあのミュージシャンがあのスタートをやるんですけど、はい、あれはなかなか、見ててですねあの初体験だったんで、好きなタイミングでね、はい、本当はミュージシャンは入るんですけれども、はいはいね、なんかこうじゃあ行きますって言われたから、うん、針を落として、はいはい、なんかカチャって赤いランプがつくんですけど、それまでが結構間があって、うん、そこをずっとこう緊張で待ってるっていうのがなかなかない体験でした。そうですね、はいはい、立川先生とはですねあのもう4年ぐらい前になるんですけど、ちょうど夏あれ春か、夏ぐらいですね、はい、大阪の方で、ね、世界を変えたレコード展という展覧会を、はい、あのグランフロントのところでやったんですけど、はい、それは本当にそのレコードの歴史を全部たどって、その SP 版からどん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 なって、そのどういうふうにレコードがその音楽を発展させて、はい、あと政治とかそういうのとどういうふうにリンクしたかっていうのを、まあ、パノラマのように見せる、はい、かなり規模が大きいやつをやったんです、ね、いやすごかったです、本当に。そしたら上松さんから連絡があって、会場のどこかにレコードを聴かせるブースを作りたいんだけどっていう話があるって、はい、で僕もつまりレコードってもう若い人たちで聞いたことがない人もいるから、うん、あそれすごくありがたい話でっつって、あれ持ってきてくれたんですよね。そうです、あのリファレンスクラスですね、はい、それで2つブースを作ってもらって、はい、でそこに、まあ、あのみんなが聴けるように、例えばイーグルスのホテルカリフォルニアとか、うん、マイルスのあのスケッチオブスペインとかっていうのをバーッと並べて、はい、まあ、好きにこう聴けるようなあのやったらすごく受けたんです、はい、そうですね。それが終わった後に上松さんから連絡があって、あのグランフロントの中にあるあのテクニクスのショールームで特別視聴イベントっていうのをやるんで、はい、来てください、はい、ゲストで来ていただきました、わかりました、はい、じゃ あ, あの自分が聞きたいかけたいレコードかけるのいいですかったら、どうぞどうぞって、はい、僕マイルスのスケッチオブスペインとビリー・ホーリデーとビートルズのホワイトアルバムと、はい、あと2枚ぐらいなんか持ってって聞いたら、ちょっと驚愕のそれがシステムで、その日からまたあのこう自分でしばらくなんかオーディオを粗末にしてたなと思って開眼したんですよ。そうですね、まあ、レコードって結構ねそういういろいろ再発見するものって結構多いですよね、うんうん、まあ、私たちもあのここにブランドのスローガンがディスカバーミュージックっていうのがあるんですけど、これはあの音楽を再発見しましょうっていうメッセージなんですが、まあ、特にこの、ね、レコードを聴いててよく、そういった場面にあの直面するときあるんですけど、ビリー・ホリデーがそこで歌ってるみたいだし、マイルスが吹いてるみたいだし、はい、あとビートルズのホワイルマイギタージェントルウィープスを聴いたら、うんうん、リンゴスターが自分のドラムに合わせてタンバリンで全部
はい、一拍目のとこ、シンクロしてたのは全体分かんなかった。聞いたことのない音とかがいっぱい入ってるんです、ね、聞こえてくるんですよ、うん、レコードがやっぱり情報量がね、はい、結構あの我々思っている以上にあるので、うん、しっかりとした再生装置で鳴らしてあげると、まあ、今おっしゃったように、うん、あの本当聞こえてなかったような音が、うん、あ聞こえたりとかですね、あこういう風なアレンジしてるんだみたいなところが見えてきたりとかね、結構毎回いろんな発見が、ね、そうなんですよね、ありますね、うん、はい、でまあ、あの2人ともねこういろいろなイベントをその後もねさせていただいてるんですけれども、最近結構感じてるのがですね、結構あのなんか二極化してるなと、あの利便性を求めて、まあ、簡単にですねあの音楽を楽しむようなリスナーと、それからやっぱりこだわってですね、やっぱりあのもうお金もかけてあの高いソフトも自分でね投資して買ってみたいな、そういうあの2つの、ユーザーに分かれてるのかなと。立川さんその辺どのように思われますか。あの今上松さんおっしゃったように二極化っていうのはもうほとんど言い得た妙で、多分その音楽を情報としてまあ捉えるって、だからこの前なんかグラミー賞の時になんかその司会の進行した人がやっぱりそのイントロが15秒で人の心をつかまないと今かけてくんないんだとかっていう、まあすごいつまんない話をしてたのと、やっぱりもうあのちゃんとそのまあ、アルバムなり、まあ、今もう CD ですら危なくなってますから、はい、あのアルバムなり CD なりっていういわゆるその、フィジカルなもので聴く人のとこの差がすごく出てて、ただ若いもう決してその年取った人たちの楽しみじゃなくて、若い人たちもすごく一回目覚めちゃうと、はい、やっぱりそのオーディオで音楽を聴くっていうなんか楽しみを知って増えていることも事実なんで、うん、で僕がその多分小学生とか中学生ぐらいまでの時は趣味っていうところにレコード鑑賞っていうのがもうありましたね、バチッと書いてたわけでも、それがもう僕が20代になった頃はレコード聴くのは当たり前だったから、レコード鑑賞なんて書くのはバカじゃないかって言うんだけど、今実際趣味レコード鑑賞って実にいい趣味だと思うように多分二極化してると、確実に。だからそれはあの上松さんといつもテクニクスにお世話になっていろんなところでなんかレコードコンサートっぽいイベントやってる時に来る客層を見てるとものすごく如実に、そうですね、こんななんか本当にキャピキャピとした女の子が結構驚愕してこれ高いんですよねとかって言って帰ってったりするのすごく嬉しいですよね。もう今や伝道師ですから僕は、ありがとうございます、ね、やっぱりあのなかなかねそういう体験できる場所だとかね、あのまあいろんなあの何でしょう高級オーディオ専門店とかねそういうところもありますけれども、まあ、もう少しあの手軽にねあの体験していただけるような場みたいなものも我々ちょっとね今後もたくさん提供していければいいかなと思ってます、まあ、このお二人は実はあのテクニクスユーザーでありましてあのご購入いただいてですね今も使っていただいてますけども、伊豆さんも、はい、あの SL1500C を買わせていただいてそのダイレクトカッティングの盤を自分のうちで聞かなきゃいけないって言うんです、聞く必要性があって、はい、で先ほどのその白盤って言ってまだ商品化する前に同じこうプレスなんですけれども5枚ぐらい視聴が来るんですね。でそれをこう聞き比べたりっていうのが必要だったんで、あの一番最適なものっていろんな方に聞いたらそれを勧めていただいたんですけれども、先日あの私と同じように自主制作で音源を作ってるあのボーカルの友達がレコードを出すというの、ね、はい、でちょっと自分のお家ではレコードが聞けないからあのぜひ聞かせてって言って持ってきたんですよ、うんうん、であの、まあ、私は心の中でよしってちょっとガッツポーズをしてたんですけれども、はい、まあ、割とその同業者の人って音に何でしょう、まあ、こだわらないわけじゃないんですけれども、うん、はい、まあ、そこよりも歌い方がどうのとか演奏がどうのっていうふうに言ってしまうので、うん、でやっぱりその初体験だったんですよね、はい、そういうオーディオで聞くっていうことが、そしたら自分の音源を聞いた時にもうじっと一回聞いてはって顔を上げて、うん、もう目がキラッキラしてもうこれが私のやりたかった音って言って、うん、すごくこう、はい、自信をこう持った感じをしてくれたんですよ ね、はいはいはい、ね、あれがねやっぱりこういい音で聞けるそのオーディオの醍醐味というか、うん、なんかそういうのをすごく感じましたね、それはありがたいですね、いやあのあれのおかげです、はい、本当に、はい、
立川さんもですね、あのご自宅にテクニクス導入いただいてますし、うん、それこそもうあのご出張される時なんかもカバンの中に CD を入れて、ね、はいはい、持ち歩かれたりということで、まあ、ずっとね今後音楽とは一緒に生活されてるんですけれども、粗末な状態がすごく嫌で、はい、だからロケとか行った時にやっぱりそのまずロケの車に関しては絶対 CD が聴けるような、はい、プレイヤーがセットされてるやつで、うん、それで大体1日平均例えば3日間のロケだったら20枚ぐらい持ってくるんですよ、はい、でやっぱ天気の具合とその海のそばだとかっていうところで全部、だから僕映画のサントラ作るみたいにして全部レコードを毎日だから自分の暮らしでもそうやって選ぶ。すごいですね、自らの聴く音楽までプロデュースされてるんですね。すごいですね、異常者ですね。いやいや素敵だと思います、ぜひまたこれからも伝道とし伝道して、ね、はい、一緒にまたいろいろとね、はい、お願いできればと思います。それはですね、本当にあっという間の20分でしたけれども、はい、これでトークセッションの方を終わらせていただきます。はい、立川先生、井筒さん、今日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。